はいどうも、プロセブンナイスプレイヤールールカでーす。皆さんお元気ですか？私は全く元気がないです。なぜなら、スコアが全く上がらないからです。瞑想してたっていうのもあるんですけどね。まあその瞑想して金曜日になっちゃいましたよ、本当で。やっとスコアが上昇傾向に、来たので、この流れに乗っていきたいなと思ってます。1700台だとなんかシルバーに落っこっちゃいそうなんで、1800までは最低持ってかないとなっていうところですね。勝率4割、17708、8勝12敗と。前回が3勝2敗だったのかな。今回、パーティー一緒なんですけど、これでいこうかなと。で、エースとルリがね、育成完了すれば、勝率もグイッと上がって、またプラチナも見えてくるかなというふうには思ってるんですけども、頑張っていきたいと思います。挑戦する。ドホホーンさん、よろしくお願いします。これでクリスはどうしたかな。まず一つのユレイがなくなるね。次にジークをどう落とすかだな。ここで神の降臨か。そうだよね。そうなりますわな。ジーク落とせ。オッケー。そしてアイリーン落とされた。まだ近距離連射が残ってる。メダルのサッカー、ここ。さあ、一緒にダンシン。近距離連射行かないのか。それだったらあれだよ、ルリーさせて。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。でも関連これは勝率上がったかな。よし、ルリの免疫も剥がれてる。でもカイザーフェニックスのせいで全然ダメージが当たんない。でカイザーフェニックス剥いで、オッケー、勝った。オッケー、ありがとうございました。運が良かった。感電さ100万ボルトで感電させられたのは運が良かったね。こっちは速攻アイリーン、何もせずにアイリーン落とされてるからね。よし、じゃあ第2戦よろしくお願いします。イユさんよろしくお願いします。これ新学期コースのデロンズかな。ネイジーがいるな。エースもいるな。ネイジーとエースがちょっと嫌いですね。これエース降臨でエース上げて一つしてんのかな。さあ一緒にやばい、強すぎる。なんだこのデロンズ。沈黙させろ。沈黙、沈黙。ちょっと強いな。もう完全に僕をこう。ルーシーがなぜか沈黙してるな。いや、ニア頑張ったよ。ほんと。最後の一人になって、一人ね、ぶっ倒してね。頑張った、偉い。一進一退ですな。キブンブンさん、よろしくお願いします。
なんだこの火力。これがエースとデロンズのいるパーティーなのか。あ、アイリーンか。エースとアイリーンだけでこの火力なんだ。いやー、じゃあ俺のパーティーにエース来たらどうなっちゃうんだこれ。これは免疫解除か。解除されちゃうぞ。沈黙させろ。おや、オッケーだ。お前は沈黙しないのかい。貫通だからな。もうルディが鬼のように強いからな、なんとかなるかな。勝ったー。嘘だろ。逆転勝ち。これは嬉しい。これは嬉しい。結構厳しかったもんな。だって初手でいきなりアイリーン落とされたからね。行くよーパーン、アイリーンうはーみたいな。ラッキーでしたね。やばいやばい、 iPad に唾が飛んじゃった。あ、ちょちょちょ、お、ちょっとすいません。よろしくお願いします。対戦免疫持ちが多いな。まさかユリを直で狙うと。関連はしている。 OK。してるから、あ、スキルズしてるけど神秘から行く。メガトンスタンプ行こうぜ。メガトンスタンプ行くよーって。オッケーオッケー、飛ぶようだ。せい、エース行こう。エース、オッケー、ありがとうございました。よーし、偉い。ノーデスでここまで来たか。今のところ3勝1敗ですね。スコアも順調に上がってきている。じゃあラスト行ってみたいと思います。川沙さん、対戦よろしくお願いします。ルーシー入れてからスパイクがあんまり怖くなくなったんだよな。あね、オッケー。それは怖い。ブロックした。一緒にダンシング。お前に効かないんだけどね。よし、助けてー。 OK、 ブロックが効いた。ここでスパイク落とせるか。 OK。 てかルフィがレベル38だ。 OK、 メガトンストップ。おお、なんかめちゃめちゃにやかやる気あるじゃん。おっしゃー、ありがとうございました。3連勝で幕を閉じることができた。闇の墓場へ案内し。これは良かったね。もパーティー戻したらちょっと勝率上がってきましたね。いてててで、金が3400ゴールドしか、405ゴールドしかないので、今育ててるエースが全然レベル上がらない。今13なんですよね。あともうちょいなんだよね。で、一応ね、虹の元素は、
あ、虹の元素や、闇の元素は持ってるんですよ、こんぐらい。だからね、30まではいけないと思うんですけど、23ぐらいまではいけんじゃないかなと思うんですけどね。で、ルリが星5の27なんですよね。で、足りない素材があるんだな、これが。あれ？どこ？通り過ぎた？あ、完全に通り過ぎた。いっぱいあるな、こりゃ。火の上級。全然足らないですね。火の、もうほんと、なんだっけ。火と水と土は週に1回しかないから、もう逃すと結構痛いっすよね。だから火が結構ね、あれなんですよ。エレンで使っちゃってたから、エレンを星5にして合成するっていうのやってたんで、それで結構使っちゃってたんですよね。だから、この前の火曜日の時、初級しか回ってなかったんですよ。これは SP ダンジョン解放権が必要かな。はい。というわけで、ちょっとね、動画外でももうちょっとアリーナやっていこうかなと思います。なので次回はもうちょっと順位が上がってるように、ちょっと頑張りたいなと思っております。はい。今回はこんな感じで、ご視聴どうもありがとうございました。バイバーイ。